ようやくたどり着いたな。あれから6日は経つ。みんな無事だろうか。至急カレンに月でのバーチャルレコーダー映像とセンサーデータのリンクを頼もう。BBC のバーチャル編集機を使えればいいんだが。見張りはいないようだ。入ろう。パパ、大変よ！マークが！マークがどうした？デカチョ見て、これが今朝家に。クソ、やつら、マークを。なんてこった。パパ、マークはどうなるの？ AMM は30周年記念のイベントでごった返してるわよ。やつら、俺たちを AMM へ呼び寄せて公的に射殺するつもりだな。今出て行ったら危険よ。彼らの思うツボだわ。俺一人で行く。奴らマークに何かしてみろ。ただではすまん。落ち着けエド。俺たちが揃って出て行けばマークも助からん。じゃあどうするんだ。いい手があるわ。何？テレビを使うの。なるほど、テレビ中継車とはな。AMM にも何台か回していたのを思い出したの。AMM 内の数箇所にカメラをセッティングしてあるわ。これだと外に出なくても監視できるでしょ。 AMM のほとんどの場所はカバーできるはず。ああ、それにこの無線があればな。エド、聞こえるか？聞こえるぞ、ジョナサン。メリル、聞こえるか？奴らを見かけたか？いえ、まだ見てないわ。でも私服だとわからないわよ。すぐわかるさ。奴ら顔色がない。顔色ね。そうだ、カレンさん、気分はどう？大丈夫、平気よ。ちょっとは良くなったわ。具合悪いのか？ジョナサンたちが月に行ってる間に一度倒れて入院したのよ。大変だったんだから。え？本当なのか？いつものことよ。気にしてたら何もできないわ。私のことより今はマークちゃんのことよ。ああ、そうだな。ジョナサン、いたか？エド、少しは落ち着けよ。分かってる。マークを見つけたらすぐ教えてくれ。マークは俺の息子だ。分かってる。俺はエド、しっかりしろ。ああ時間はいくらでもある。エド、結論を急ぐな。いいな、冷静にな。分かった、ジョナサン。俺は月面コーナーを見張る。エドは月には詳しいからな。バカ言え。私はロビーへ行くわ。じゃあ、ジョナサン、それじゃあこのモニターの使い方を説明するわね。AMM 内には合計8台のカメラがセットされているの。このテレビ中継車には中継モニターが4つしかないから、同時に4箇所しか見られない。それで1台のモニターが2台のカメラから送られてくる映像を掛け持ちしてるわけだから、カメラを切り替えるときはモニターの上にあるカメラのボタン番号を押せばいいわ。見たいカメラナンバーを押すと、そのカメラからの映像がモニターに出るわ。簡単でしょ。左上のモニターはロビーに置いてある1番2番のカメラを、右上のモニターはビヨンドコーナーに置いてある3番4番のカメラを、左下のモニターは月面コーナーに置いてある5番6番のカメラを、
右下のモニターは探査コーナーに置いてある7番8番のカメラをそれぞれ映しているわ。映像の違いは？それぞれ偶数のカメラはロングの映像を映しているわ。無線はどうやって使う？エドかメリルさんの映っている画面をクリックすればいいわ。わかった。じゃあ始めましょう。のモニターが消えたわ。なんだ。メリル、ビヨンドコーナーのモニターがおかしい。調べてみてくれ。わかったわ。メリル、どうした？ジョナサン、誰かのいたずらよ。カメラにハンカチがかけてあったわ。ハンカチ？いたずらにしちゃ変だな。おとりかしら。メリル、ロビーに戻っておいてくれ。わかった。一回りしてから帰るわ。気を抜くなよ。私が気を抜くのは恋した時だけよ。じゃ。それじゃ大丈夫だ。カメラにハンカチがかけてあったそうだ。ハンカチ？子供のいたずらだろうか。エド、注意してくれよ。わかった。あの男、あのバイクの男だ。いたぞ。どこだ？ビヨンドコーナーだ。メリルと連絡が取れん。エド、わかった。ビヨンドコーナーへ向かう。ビヨンドコーナーにいた。見失ったの？そっちに行ったかもしれん。気をつけてくれ。わかったわ。マークだ。マークがいたぞ。それにこの宇宙服、石田の着ていたものだ。よかった。マークちゃん元気そうよ。エド、マークがいたぞ。ロビンだ。宇宙服の男と一緒だ。マークは無事か？無事だ。メリルをやる。罠かもしれん。いいな、そこで待機してろ。任せたぞ。メリル、マークを発見。
宇宙服の男とロビーにいる。急いでくれ。ロビーだ。他には二人しか見えない。分かったわ。ロビーへ向かうわ。コーナーだ。マークも一緒だわ。エド、メリル、二人とも聞こえるか。いたか。え、どうしたの。見つけたぞ、探査コーナーだ。探査コーナーへ急げ。了解、探査コーナーへ。すぐ行くわ。俺も我慢ならん。探査コーナーへ向かう。待て、エド。マーク。エド、まだだ。後ろにレッドウッドが。マークは無事よ。早く救急車呼んで。デカ長が。ジョナサン、あいつだ。あいつもグルだ。ジョナサン、今度はお前だ。ジョナサン、救急車を呼んで。ジョナサン、どうしたの。クリス、エドはどうなんだ。手術はうまくいったみたい。でも意識が戻らないの。しばらくこの ICU で様子を見ないとね。パパ。デカ長、できるだけのことはやってみるわ。あとは祈るしかない。クリス、エドが良くなるまでエドが入院してることは内密に頼む。担当医やナースにも漏らさないように言ってくれ。分かってるわ。患者の命を守るのが医者の務めよ。ジョナサン、パパ大丈夫よね。アナ、ごめんなさい。私がそばにいながら。いや、アナ、俺がエドをこの事件に巻き込んだ。エドは嫌がってたんだ。違うわ、ジョナサン。パパ、いつもジョナサンのこと言ってた。ジョナサンが帰ってきてくれたって、生き生きしてた。あんなパパ見るの、母さんが死んでから初めて。エドがそんなことを。私、パパにうんと長く生きてもらいたい。これまで私、パパに苦労ばかりかけてきたもの。パパ、私のこと気にして再婚もせずに。 LS のバッグの時だって私無茶な注文してパパを困らせた。アナ、あれは知ってるわ、ジョナサン。でも私嬉しかった。
そんなに私のこと気遣ってくれるなんて。私はパパから本物の愛情をもらったもの。アナちゃん、マークちゃん、パパは心配ないわ。私たちがきっと元気にしてみせるわ。ミディル、アナたちを頼む。カレンの容態を見てくる。どうですか、カレンは。やっと落ち着いたところです。カレンさんの親族の方ですか。いや、知り合いです。彼女、とても危険な状態です。こんなに無理をして、あれほど安静にしていなければいけないって忠告してたんですが。そうだったんですか。私はカレンさんの主治医、コリンズです。これまでカレンさんの治療を担当してきました。あなたはどこかでお会いしましたか。いや、人違いじゃないですか。まあ、どうでもいいことですがね。ジョナサン・イングラムさん。え、大丈夫です。警察には言いません。心配しないでください。あのニュースが本当か嘘かなんて、あなたやカレンさんを見ればわかります。あなたは俺を信じるんですか。医者というものは本来体のことだけではなく、心の中までも診察できなければね。ありがとう、先生。感謝するのならゴドウィン理事長にしなさい。我々は彼女に従っているだけです。それよりも彼女の容態が心配です。それじゃあ、その HLA 型が適合するドナーは見つかったんですか。これまでビヨンドの骨髄バンクを探しましたが、登録されている人の中にはありませんでした。しかし、しかし、これは違法なんですが、ビヨンドのデータをハックしたところ、カレンさんの HLA 型に適応するドナーが一人いました。ゲイツ・ベッカーという人物です。
ゲイツ。なんて皮肉だ。知り合いですか。その人物に問い合わせをしたんですが、我々の要請に答えてくれないんです。ゲイツ、なんとかここへ連れてきてもらえませんか。彼以外には患者には兄弟がいないですから。クリスもそう言ってた。ですがごく稀に。何か両親の HLA 型の一対が偶然同一のタイプである場合、ごく稀ですが親子でも一致の可能性はあります。ただカレンの両親はすでに死亡している。はい、残念ながら。それに本当のところ何です。彼女の戸籍や遺伝データは我々には閲覧できないようになってるんです。徳川社員の家族だから。ええ、たとえ医師であっても徳川の許可がないとね。そうです。念のためにあなたの HLA 型も調べさせてください。ああ、気休めだが。すぐ終わります。この血液を用意してある抗体を使って HLA の番号を調べるだけです。 HLA 型の検査は約5時間ほどで終わります。実際に骨髄を抜くときは少し辛い思いをしますがね。え？そんなに心配しなくてもいいですよ。今は採取した骨髄細胞を人工培養して 5、6 倍に増やすことができるようになりましたから、献血程度で済みます。ジョナサン！お、どうしたメリル。ジョナサン、マークが星の絵を描いてくれたの。どうしてもジョナサンに見せたいって聞かないのよ。それにこの子、病室にいたがらないの。マーク、お前。これがそうよ。この左側のバイクスーツの男はレッドウッドだわ。右側が宇宙服の男か。ん？これは？この花の絵は何だろう。それが私も気になって、あの時現場には花なんてなかったもの。花か。何の花だろう。もしかしてそれ、マークが好きなラベンダーの花かもしれないわ。ラベンダーの花。あの時そんな花咲いてたっけ。ジョナサン、一つ言っておきたいことがあるの。デカ長があの時どうして撃てなかったか。どういうことだ。デカ長は5年前マークの父親を彼の目前で射殺したのは知ってるわね。そのために銃が抜けなくなったのも。マーク中毒者だった元 AP のフローズナーだろ。そうよ。そのナーク中毒者の名前はリドリー・レッドウッド。レッドウッド。現 AP のトニー・レッドウッドの双子の兄。人工授精した時期は同じだけど、受精卵を孵化した時期にズレがあるから年齢が違うの。つまりあのレッドウッドがマークの叔父になる。マークにしてみれば本当の父親と見分けはつかない。デカ長はマークの目前で引き金を引けなかった。5年前の事件とオーバーラップして。この子の前で撃たれることがパパのマークへの謝罪だったのかもしれない。
エドはあの時何って言ってた。撃たれた時。確かあいつもグルだ、騙されるなって。どういう意味かしら。そうだ、マークの絵の意味が分かったぞ。ねえジョナサン、分かったのね、誰なのこの宇宙服の男は。ジョナサン、ガソルでその人物を刺してみて。さあ、そうだわ、彼女いつもラベンダーの香水つけてたもの。まさかあのクリスさんが。でもこのコロニーで香水つけてる人なんて他にいないわ。しまった、どうして気がつかなかったんだ。マークは知ってたのね。それでまずいわ、彼女デカ長の病室よ。アナ、マーク、危ないからここにいろ。俺はエドの病室へ行く。クリス、よせ。エドを殺すつもりか。いや、来ないでジョナサン。クリス、どうして。来ないで、それ以上近づかないで、飛び降りるわよ。どうしてなんだ。私こうするしか仕方なかったのよ。誰に頼まれた。徳川よ、エドをバイオモートに。ごめんなさい。それじゃあ石田に代わって AMM におびき寄せたあの電話もクリス、あんただな。あなたみたいなよそ者にはわからないわ。ビヨンドで生きていくには、宇宙で生きていくには、徳川に身も心も売るしかなかった。ここでは誰も徳川に逆らえないわ。両親に先立たれ、残ったのは多額の負債とこの病院だけ。こんな大病院なんとかやっていくには、徳川に取り入ってこびるしかなかった。私は人として生きることを捨てたの、女の幸せも。クリス、それに私の息子のためにも。息子だって。あなたも見たでしょ、理事長室の写真。あの子供の写真か。モデル生命が危うくなったあの頃、私はもう一度マスコミの注目を浴びようと必死になっていたの。お金と政府の援助が欲しかったから。それで当時ビヨンドでも問題になっていたフローズナーの代理母に。フローズナー、まさかそれがレッドウッド。そうよ、彼は私が産んだ。でもあの出産時の感染事故で、私は二度と子供を産めない体に。あの子が最初で最後の子供。しかし奴は政府所有のフローズナー。ええ、トニーは政府に取り上げられたわ。何度も裁判したけど、あの子は取り戻せなかった。私に母親の権利は認められないって。徳川のそばにいればトニーのそばにいれる。私、息子のそばにいたかった。そのために人も殺すのか。もう止められないのよ、私落ちるとこまで。クリス、まだやり直せる。徳川やゲリツの悪行を、このビヨンドにはびこる悪を法廷で証言してくれ。今のままじゃあんたもバイオモートと変わらない。受け入れるだけじゃなく自分から行動するんだ。生きるってのはそういうことだろう。
できないわ、私には。人の命を救うのが医者だって言ったじゃないか。ビヨンドの病気を、人類の病気を治してくれ、クリス。奴らに関して知ってることを全部証言してくれ。お願いだ。私にそんなことできる？ビヨンドの病気を治すなんて。あんたならできる。私が。クリス。わかったわ。ジョナサン、すべて話すわ、何もかも。手に入るぞ。死ぬのは貴様の方だがな。エドと一緒に臓器となって人様の役に立て。待ってるぞジョナサン。許さんぞレッドウッド。デカ長はまだ意識が戻らない。ジョナサン、 AP やエンプスが徳川ビルに集結してるらしいわ。そうだ、俺を待ってる。味方は一人もいないわ。ここではゲイツや徳川に逆らえない。 BCP の仲間に呼びかけたんだけど。仕方ない。みんな知らんふりしてるわ、相手が悪いって。ジョナサン、ビヨンドを出るしかないわ。無理だ、カレンやエドは動かせん。ダメよ、黙って殺されるつもり？誰も助けてくれないわ。これまで俺は人生を逃げてきた。ロレインのことも。何言ってるの。やり残したことがある。ロレインとの約束。ジョナサン、勝ち目はないわ。奴らを許せん。同じポリスノーツとして。バカよ、ポリスノーツなんてもう過去の遺物じゃない。ポリスノーツは俺の人生にとっては誇りなんだ。それにカレンを救うにはゲイツの骨髄が必要なんだ。それが罠よ。ジョナサン、落ち着いて。もう俺は冷静になれない。俺は戦う。そう、分かったわ。私も手伝うわ、ジョナサン。病院での留守番は苦手なの。メリル、預かってほしいものがある。嫌よ、形見なんて。タバコだ。タバコ？これまでの自分を君に預けておく。わかったわ。ありがとう。